はい、どうも皆さん、こんにちは、でございます。というわけでね、本日も呪術廻戦もっとやっていきたいと思います。というわけで、前回はね、伏黒めぐみくんスタートいたしまして、ガマをね、重複することができました。はい、こんな感じですね。まあ、今回もね、まあ、ヌエ重複できたらなというふうに考えております。ちゃう。せっかくね、こうやって街があるんでね、これ街並みも見つつね、行きたいと思いますよ。こんな感じでね、トロッコが走るレールとかもね、あるんでね、まあ多分滑ることはないと思うんですけれど、なんかちょっとね、強い敵欲しいなぁ。ガマのね、実力を発揮したあれ、ナオヤか。ガマって実際強いんかね。なんかほらさ、呪術廻戦戦火騒乱でもさ、そんなになんか、ガマがさ、攻撃を与えることってないじゃん。こう、拘束して、その間に、プレイヤーがダメージを与えるみたいな、そういう使い方されてたからね。なんか、いい敵いないんですか？ちょっと強めの2級呪霊ぐらい。一番いいが。なんか敵が全然湧いてなくね？いいね。2級いるじゃん。2級以上ね、この今やってるバージョン元の 28.2 なんだけど、これからね、ちょっと強くなってんだよね。いけ！ガマ！ほら。わかるかな？これ。ちょっとガマ頑張って。2級呪霊めっちゃ強くね？こんな強いの？まあね、2級呪霊倒せなかったけどね、まあヌエは倒す分ね、重複できると思うんで、ガマ出して、白出して、これで、ヌエを召喚して、本日は、ヌエを重複したいと思います。ほっ！なぜか、玉剣、白が消えちゃいましたけれども。あらららら。ら、ほっ！ケミチね。これね、攻撃してくるね。ちょうどのタイミングを狙えばね、ガードができるんで。ほっ、ほっ、全然ダメ。あ、いた。まあ、さっきはね、場所が悪かったということで。あ、間違えてオロチ出しちゃった。じゃあ本日はオロチをね、重複していきますよ。いた。なるほど。なるへそ。オッケーオッケー。大体わかった。痛い。これさ、普通に逃げらんなくね？おいけと。ほっ！来たー！ジャストガード。あ、やったー！オロチ、重複できたーということで、これでね、オロチが使えるようになりますよ。見てください。あー、場所悪。場所。あ、来た来た、ほら、こんな感じでね。オロチの重複ができたら、こうやってオロチが、なんか暴れてるけど、これ使えるわけなんですよ。あ、そういえばなんだけどさ、めっちゃ言うの忘れてたけど、このさ、この赤ちゃん呪霊って言うらしいんだけどさ、巷では。この呪霊たんまーにね、まあ、たまにっていうか、伏黒当時倒したら出てくるんだけど、こいつをミリクリックすると、まあ、武器、塾とかゲットできるんだけど、たまにこうやってね、スクナの指ゲットできるんだよ。で、その関係でね、スクナの指をゲットした、ゲットしたっていうね、そういう話をし忘れてたっていう。あ、準2級術師。準2級とかあったっけ？やっぱ2級呪霊倒したいよな。今回大した取れ高がないんだよな、今のところ。言っていたら、なんか出てきた。いいよ。あっちに万象がいた。オッケー！やった、2級呪霊倒した。今回でもやっぱり取れ高ないよな。もう一体ぐらい重複しとく、やっぱり。あ、これが赤ちゃん呪霊よ。こうやって落とすんよ。あ、竜骨。オラチ。ガマ。して、ヌエ。ほっ。ダイ。よし。ヌエ重複できたということで。いいんじゃない？もう今回。なんか取れたかないな。というわけで、今回はヌエを重複できたということで。ヌエちゃん召喚。ほら。今ね、重複できてんのは、ガマと、ヌエと、オロチ。まあ、あと、玉剣もいるんだけどね。なんか、玉剣、いなくなっちゃったから。はい、というわけでね、本日もご視聴いただき、ありがとうございました。また次回もお会いしましょう。バイバイ。
走り続ける。あの時の気持ちはどこに、現代社会